ともりんです。先日の動画に本当にたくさんの温かいコメントをいただきありがとうございました。一つ一つ大切に読ませていただきました。もう12月も20日を過ぎて、今年は私にとって人生が大きく変わったような1年でした。診断前の不安でいっぱいだった日々もありましたが、その同じ年に希望の光になる新しい治療法のニュースもありました。例えば iPS 細胞治療の承認申請、そしてつい最近の FABP3 阻害薬という新しい根本治療候補のニュース。不安しかなかった世界にほんの少しずつ、もしかしたら未来が変わるかもしれないと思える光が差してきた1年でもありました。今日は最新の治療研究ってどこまで進んでいるのという質問を見るかと一緒に調べた確かな情報だけをふわっと優しく簡単にまとめてお話しします。 FABP3 阻害薬、根本治療の有力候補。まず一つ目は日本の福島県立医科大学が研究している FABP3 をターゲットにした新しい薬です。パーキンソン病の根本にあるとされているアルファシヌクレインというタンパク質の塊、これが神経にダメージを与えてしまうと言われています。 FABP3 はこの塊ができる過程に関わっている可能性があり、これをブロックすることで神経を守れないかという発想の研究なんですね。マウスの研究では運動機能の改善、認知の面でも前向きな変化が見られたと報告されています。ただしマウスと人間は同じではないので、ここは慎重に見る必要がある段階だと私は思っています。日本ではニュースにもあったように2026年度に治験開始を目指しているとされています。つまり実用化とかそういうふうに確定しているわけではなく、成功した場合の目標という感じです。でも日本初の根本治療候補が人の治験に向かうというだけでものすごく大きな前進だと思っています。そして2つ目は京都大学の高橋先生のチームが進めている iPS 細胞から作ったドパミン神経の移植治療です。これは私の動画でも配信したんですけれど、2025年住友ファーマさんが承認申請に動いて、いよいよ現実味を帯びてきた感がありましたよね。 iPS 細胞治療を簡単に言うと、失われたドパミン神経を補う治療です。例えるなら FABP3 阻害薬は壊れる原因、シロアリを止める薬と思ってください。 iPS 治療はシロアリで壊れた柱を修復する工事。どちらかだけでも意味はあるんですけど、両方揃ったら家を守りながら修復ができる。つまり進行を止めながら失われた機能を取り戻す、そんな未来が現実に近づいているのかもしれません。もちろんまだ不明点もたくさんあって必ずできるとは断言できないんですけど、向かっている方向は明るいと思います。私はこうした治療が組み合わさることで個々の症状に合わせたオーダーメイドの治療が生まれて、不便さが大きく軽減していく未来があると信じています。2025年は本当にパーキンソン病治療の未来はどんどん切り開かれている、希望があるニュースがたくさん入ってきて心が軽くなる1年でもありました。そしてこのチャンネルに集まってくださった皆さんの言葉に何度も救われてきました。早ければあと数年後、治療がさらに進んだ時、この場所からきっとまた新しい声が届くはずです。皆さんからのコメントで iPS 治療を受けてきました。新薬が効いてきた気がします。
できなかった動作が少し戻ってきました。そんな嬉しい声がこのチャンネルで聞けたら、そして私もそれを発信していけたらいいなと思っています。夢だった未来が現実になる瞬間、みんなで体験したり共有したり見届けられるこのチャンネルは、一人一人が綴るパーキンソン病当事者の治療の奇跡そのものになると思っています。来年も一緒に希望に向けて一歩ずつ歩いていきましょう。不安がある日も希望がある日も、できることをできるペースで、そして未来の治療を私と一緒に迎えに行きましょう。皆さん、ちょっと早いんですけれど、年内あともう1回動画を投稿できるかどうかわからないので、念のためここできちんとご挨拶をさせていただこうと思います。今年1年私とつながってくださり、たくさんの温かいコメントをどうもありがとうございました。大勢の皆様に支えていただきました。未来の治療の希望を胸に、どうぞ良いお年をお迎えください。来年からリハビリシリーズ動画をまた出していきます。それでは楽しい年末年始をお過ごしください。その前にクリスマスもありますね。皆さん、ケーキとかチキンとか食べますか？たくさんイベントがあって楽しいですね。でも年末年始お餅を食べるときは小さく切ってよく噛んで食べてくださいね。紅白は見ますか？年越しそばは食べますか？おせちも食べますか？それでは皆さん、また元気に年明けお会いできたらと思います。来年もよろしくお願いいたします。またねー。